皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ情勢のニュースを取り扱っていきます。ウクライナ、ロシア双方ともに知恵を絞っての戦いが展開されているので、その変化を今回も追っていきましょう。今回取り上げる主な話題はこちらです。1、ウクライナ軍の遠距離攻撃ドローン、開発順調か？ 1 日に40機以上の攻撃が行われたと報告されています。2、ロシア軍の兵士調達。ロシア国内からだけではなく、ロシアの国外からも兵士を集める動きが報じられています。南アジアから最大1万5000人という数字が出てきていました。3、ロシア軍のゴルフカート突撃といったものが話題となっています。どのようなものか、そして一般的には笑われてしまう話として取り上げられることが多いのですが、無視してはいけないポイントもあるので、合わせて解説を行っておきましょう。まず最初にウクライナ軍の遠距離攻撃ドローン。これまでも何度となく取り上げてきた話題ですが、今回取り上げるべきポイントは数の増加です。これまでは数機のドローンがどこどこに着弾しましたよ、それによってどのような被害が出ましたよといった話が主体でしたが、今回行われた攻撃は非常に数が多く40機程度が投入されたようです。攻撃範囲としてはウクライナの北、東、そして少し東南部、それぞれに分散して攻撃が行われたのですが、主な目的地は今回はタガンログという場所です。ここにはロシア軍の大型機が何機か飛行場に止めてありました。こちらがその飛行場の衛星写真です。左の四角で囲ってあるところに A50 の名前があります。冬季警戒管制機で1月2月と連続して撃墜したことにより、ロシア軍の空の目を奪うことに成功しています。ただこの飛行場に止めてある機体は整備修理といったものが主体で、どうやら前線に投入するための機体ではなさそうです。A50 以外にも数多くの大型機、爆撃と呼ばれるようなものも並んでいます。おそらくはここからは戦場に飛び立つわけではないわけですが、地上にいる間に撃破できるのであればそれに越したことはありません。ウクライナ軍が狙うのは当然でしょう。前線から見た場合、この飛行場までの距離は140から150キロ程度だそうです。こちらが現地から上がったとされる攻撃が着弾した時の映像。ただ今回の攻撃では飛行場に大きな打撃を与えることはできなかったようです。ロシア軍に迎撃されたものもあるでしょうが、残念ながら目標を取れたところに着弾したようなのです。攻撃に失敗することもあれば攻撃に成功することもあります。これは今回取り上げた攻撃よりも前の作戦。ウクライナ軍は石油関連施設だけではなく、鉄鋼関連の工場に対しても攻撃を行っています。こちらが室内の映像だとされるもの。攻撃は命中して屋根が崩れたのか、大量の粉塵が舞い落ちています。遠距離攻撃の主体といえばミサイルの名前が挙がります。弾道ミサイル、極超音速ミサイルや巡航ミサイルなどです。現在のウクライナの状況からすると、このようなミサイル群を開発し、生産、そして戦線に投入するにはちょっと時間が足りませんし、資金面でも困難です。ですから、今使えるドローンをなんとか高性能化して遠距離攻撃へと活かしています。基本的にドローンの場合だとミサイルほどは高額ではありません。値段が安いので、ある程度の数撃墜されたとしても、何機か攻撃をすり抜けてさえくれれば目的は果たせるというわけです。ただし、飛行速度が遅い分だけ、人間が機関砲などを使ってある程度撃墜することも可能です。ミサイルの場合だとそのような兵士たちを配置して対空機関砲でなんとかといったことはほとんど不可能なので、兵器というのは使い分けといったものが大事であって、ドローンが出てきたからもうミサイルはいらないやというような極端な話をするのはちょっと違うでしょう。ミサイルも高性能なものを持っていれば、それに越したことはありませんし、両方を開発し、両方を保有していた方が選択肢が多くて戦いはしやすいというわけです。何にしても今回取り上げた主なポイントとしては、投入されたドローンの数が40機以上と数が増えていることであり、開発体制や量産体制といったものが少しずつ整備されてきたことを感じさせるもので、今後もウクライナ軍の遠距離攻撃がロシアを少しずつ苦しめることでしょう。続いてはロシア軍の兵士調達方法について。知らずにウクライナの戦地に南アジア、ロシア軍リクルートに警戒高める。背景に貧困。ネパールをはじめ南アジアでロシア軍が外国人兵士の採用活動を展開し問題化している。
目的は開始から2年が経過したウクライナ侵略で31万人以上が死傷したとも言われる兵員の補充とされる。意図せずにウクライナの戦地に送られることもある。各国は採用の停止をロシアに呼びかけるが、貧困脱却を目指してロシアに渡る人々の流れは絶えない。ネパールの首都カトマンズで2月、ロシア軍に入隊した後に脱出してきたというスマン・ライさんが記者会見を開き、こう語った。ウクライナで戦争に駆り出されるとは知らされていなかった。ライさんは海外の職を探していたところ、ネパール国内の斡旋業者から月収約34万円でロシア軍に入隊できると持ちかけられ、ロシアに渡った。この時ロシア軍に入隊できるといった話を聞かされたというのですが、あくまでも後方支援要員や警備担当など前線には出ないという意味でのロシア軍関係の仕事という風な説明をされたそうです。渡航後、ロシア語の書類への署名を強要され、首都モスクワの訓練キャンプで銃器の使い方を教わると、ウクライナ東部の戦場に送り込まれた。多くのネパール人はロシア語がわからない。戦場でネパール人はロシア人の盾にされ、多くが命を落としたと振り返る。恐ろしくなったライさんは、ロシア在住の友人の協力を得て部隊を脱出。ネパールに戻れたのは幸運だったと語った。アメリカ CNN テレビやネパールメディアによると、ロシアは昨年、外国人戦闘員の募集に本腰を入れ始めたという。ネパールは大口の供給国となっており、正確な数は不明だが、最大で1万5,000人がロシア軍に加わったとの推計もある。暗躍しているのは、ロシアの依頼を受けた斡旋業者だ。若者や退役軍人を中心にスカウトし、1990年代に反政府武装闘争を展開したネパール共産党毛沢東主義派、マオイストの残党も対象になっているという。武器の使用に習熟し、即戦力として期待されているのだという。ただ、ライさんのように詳細を知らされず、戦地に赴いたネパール人も少なくない。給料が支払われないまま戦死したり、遺体が国に返還されなかったりする事例が多発し、社会問題化している。ネパール政府は昨年12月、斡旋業者を摘発した上で、ロシアに国民を兵士として雇用しないよう呼びかけたが、ロシアに渡る国民は絶えないようだ。その理由は貧困だ。ネパール人ジャーナリストは、ロシア軍が提示する月収が、ネパールの若者の年収の 1.5 から2倍に相当すると指摘。無論ネパールの人たちも怪しげな申し出だと理解しているが、それでも貧困から抜け出したいのだと説明する。ロシアはそうした貧困層が多い南アジアに目をつけて、外国人兵の採用活動を展開しているようだ。イギリス BBC 放送によると、インドからは過去1年間に約100人以上がロシアに兵士として雇用された。インド政府も2月、ロシアにネパール同様に国民を雇わないよう申し入れた。ロシアはこれまでも国外に兵士を求めることがありました。例えば2022年においては、プーチン政権と親しい関係にあるシリアのアサド政権に対して現地での兵士募集を手伝わせたのではないかといった話がありました。この時実際にシリアで集められた兵士たちは戦場に送り込まれたという話はありますが、その後の動向を見るにほとんどが死んでしまったのか、全く音沙汰はありません。また同じような話として、アフリカ大陸においてもワグネルが兵士たちを募集し、これに伴って東部戦線でバフムト攻略などに兵士が投入されたといった話なども聞きます。ただこちらも同じような話で、高い給料を約束されて戦場に赴いたのに、実際には給料が払われる前に突撃兵として使い捨てにされ、死んだ後のことは全く何のケアもされず、遺族にはお金が払われないといった話などが頻発したようです。そして今度は南アジアでの兵士の募集です。この記事の中ではネパールから多くの人たちが前線には送り込まないんだ。でも軍隊に雇いたいといったような、明らかに怪しげな話で前線に送り込まれてしまった人の話が出てきています。これに似たような話で、今ロシアでは人手不足だから警備の人をたくさん雇いたいんだといったような形で、ある程度のがたいのいい人たちを積極的にロシアに招いて、さあこれに署名しなさい、これが労働契約だよと言って署名された後で、その契約書の中では、私は志願してロシア軍に参加し戦闘に加わります、
この誓約書に違反した場合は、軍隊の中での命令違反の罰則として10年間刑務所に入ることを認めますみたいな内容が書かれていたというのです。後になってそのような内容だったよということを聞かされる人たちは、もう前線に送り込まれるといった段階で、そんな話は聞いてないというような悲鳴を上げることになるわけです。そのような悪どい形での兵士募集は問題化してニュースとして報じられるわけで、インド国内では騙されて戦場に送り込まれたんだといった人たちが動画で訴えたことから、地元の放送局やインド政府が取り上げて何とか救出するといった動きなどが起こりました。インド国内ではロシア軍に連れて行かれるような斡旋業者の摘発が行われたそうです。ただ今回のネパールのように、そもそも戦場に送り込まれるといったことを覚悟した上でロシア軍に志願する人たちもいるようです。その原因となっているのはやはり、たとえ死ぬ危険性が高かったとしても、それでもなお今生きていても明日の生活さえわからない貧困の中では、高い給料を掲げられるとそれに食いつきたくなる人たちというのがたくさんいるというのです。ゲリラ活動に加わっていた人たちは、そもそも戦闘行為それ自体には慣れていても、何かの仕事についてさあこれからといったような生き方そのものを知らない人も多いわけです。ただ記事の中にあるように1万5,000人といった数はちょっと眉唾かなとも思います。というのも、戦場の様子を取り上げるような動画は様々皆さんにもご紹介してきましたが、紹介していない動画なども含めて、インドやネパールといった南アジア系統の人たちが大量に亡くなっている姿というのは、ちょっと動画としては見当たらなかったからです。もちろん少数ではあるとは思いますが、実際にこれらの人たちは戦場にいると思います。例えばロシア人教官がロシア語のわからないネパール人などに対して言葉を教えつつ戦闘訓練を行うといったような動画などは実際にあるからです。また、そのような訓練さえろくにされないまま前線へと送り込まれて、塹壕の中でロシア人から簡単な言葉だけでも覚えろとかなり怒鳴られているような動画なども以前は見ました。このような海外へと兵士を募る理由というのは何といっても、プーチン大統領としては自分の国内での政権基盤を保つためには自国民の死者をある程度減らすといったことを行いたいからでしょう。刑務所からどんどん人を連れてきて囚人兵として突撃させるのもそうですし、海外から貧しい人たちを戦地へ送り込むというのもやはりモスクワやサンクトペテルブルクのような大都市の住民たちに戦争の気配を少しでも感じさせないための工夫の一つだと思います。最後にロシア軍のゴルフカート突撃について解説しておきましょう。ここ最近ロシア軍の動向の中で伝えられたニュースの中でちょっと笑われている内容のものがありました。それはロシア軍の兵士たちが中国製のバギーに乗って前線へとやってきて、あっという間に砲撃などで全員が死んでしまうといったような光景などが動画で上げられていたからです。これはそもそも軍事用ではない四輪バギーをロシア軍が戦場へと投入して、それに伴って兵士たちがものすごい勢いで亡くなっているという話です。ああ、なんて無茶なことをロシア軍はするんだといった具合にして笑われていました。ロシア軍が使っているゴルフカートの様子です。多くの人たちが一斉に乗ることができるわけですから、戦場から戦場へと移動するためのその手段としては一つありでしょう。ただし、ご覧のように装甲車などとは違って防護するための鉄板などは全くないものです。あくまでも戦場から少し離れたところで悪路を踏破するための移動手段の一つに過ぎません。決して前線に出てさあ砲撃などに耐えながら相手陣地に攻撃を仕掛けようといったものではないのです。ところがウクライナ軍が発表したロシア軍の攻撃に対する迎撃戦闘、その映像の中で戦車や装甲車に混じってこのゴルフカートに乗った兵士たちが大量に現れ、砲撃によって一斉に吹き飛んでしまうといった場面などが投稿されています。こちらの映像の真ん中あたりにこのゴルフカートが4台ほど並んでいます。そこにウクライナ軍が攻撃を行ってあっという間に吹き飛んでしまいます。いかにも人命軽視のロシア軍のやり方だなという具合にして笑われるわけですが、ただここで一つ問題なのは、ポイントとしてはそこではなくて、このゴルフカート一体どこからやってきたかです。もともと軍事用ではないと言っても軍事用に実際に使われているわけで、ロシア軍としては兵士たちを運ぶ足として重宝しているのでしょう。このゴルフカートは中国製です。で、なぜ中国製かというと、このような
兵器に使うんでしょうというのを前提としたものについては、欧米のメーカーからレジャー用のバギーなどを買うのはちょっと問題になりますし、すぐに規制されてしまうでしょう。このような制裁などを避けるために、最初から中国製のものを選んだはずです。ロシアはこのバギーを1500両以上中国から輸入することが決定しており、ある程度これからも兵士の移動に使われることでしょう。道路が舗装されていないようなところにある陣地へと人や物資を運んでいくのには良いものでしょうが、決してさあこれから相手陣地に攻撃しに行くぞと言って乗り込むようなものではありません。これでさあ戦場に突っ込んでいけと命令する上官、そしてそれに従わざるを得ない兵士たちの心情を考えると、まあただただロシアらしいなとしか言いようがありません。しかし、兵器じゃないよ、でも兵器に使えるよといったものを中国製のものがどんどんと入っていることは見逃してはいけないポイントでしょう。ちなみにちょっとした朗報なのですが、最近北朝鮮からの砲弾輸出などがピタッと止まっているそうです。ある程度、備蓄倉庫から出し尽くして輸送が止まったのか、それとも不良率が高すぎるといったことを理由にして、もう北朝鮮製のものはいらんわというふうに跳ねられたのかはちょっとわかりません。何にしても、たとえ不良率が高かったとしても、砲弾は砲弾なので、北朝鮮からロシアへの供給ルートが一時的でもあろうとも休止したのは一つ朗報だと言えるでしょう。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして情報の更新に役立ったなと思う方はぜひともスーパーチャットのご利用もよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。